はい、皆さんこんにちは、大和屋です。暑かった夏もいよいよ終わって涼しい季節が参りました。本日ですが、今年の夏ですね、いっぱいクロダイを釣って、その釣り方を山下さんや氷さん、そして友達のタムさん、ビッグさんに教えてもらったので、その当たりのヒットパターンですね、こちらをお伝えしたいと思います。最初私持ってくあたりしか合わせられなかったんですが、いろいろ教えてもらって、止めあたりだったり、あとは食い上げのあたりですね、この例えばこんな感じ、波が馬車ついてる時ですね、魚が餌を食ってから上に上がってくるケースがあります。それがこちらです。こんな感じで一瞬糸を巻いても全然重さが乗らないから、どうしたかなと思ったら、波がこう下に下がって上がってくるタイミングで魚も上に上がってきてて、それで気づかずに、あれ抜けたかなと思ってたんですけど、こんな感じでかかっていました。食い上げのあたりです。使ってる技は直進の技を使っていて、この時はですね、オレンジ色のナイロンの 1.5 号の道糸を使ってました。カリスはシーガーの 1.75 ですね。こちらはですね、ダッという止めあたりを示しています。なかなかこう風で、でまた波が打ちつけたりなんかしてると本当に合わせが取りづらいんですが、まあ、みんなにいろいろ教えてもらったこう聞き合わせみたいなのもまあ軽く入れて、ちょっと口にかかったかなっていうふうに思った瞬間に巻いたりしています。これも同様に止めあたりですね。外側の方は結構止めあたりが多いように思います。夏はこんな感じで濁りもいっぱい入りますし、そもそもクロダイ自体が群れでここの川崎新田にいっぱい接岸しますので、こんな感じで簡単に釣れます。こちら川崎新田の内側のところですね。でこれ結構右側から左に魚が入ってきて、で持っていくようなあたりを示していました。内側はですね、こんな感じで水面が近いので体を外に乗り出さないようにして、まあ、結構魚もいたりしてるんで警戒心が高まっているので、ちょっと離した状態で竿先だけ外に出して釣るようにするといいように思います。こちらは同様に左から右に、右から左かに持っていくあたりですね。本当こんな感じで持っていくあたりは結構合わせるの簡単なんですが、やっぱ止めあたりとか食い上げのあたりって結構本当に慣れるまで難しかったように思います。でも夏のクロダイって本当に止めあたりが多いから、これをしっかり合わせると、まあ釣果もかなり伸びるんじゃないかなと思います。ほら、こちらの動画を見られているクロダイの先輩方はそんな当たり前だよってきっと思ってるんだと思います。こちらはリンユンサイの S-280 を使っています。これも同様に止めあたりですね。聞いてみて重さが乗ったので軽く合わせている感じです。夏場は結構魚とのやり取りが多いので、胴からしっかり曲がる技をだったり、まあリンユンサイも技をによく似た作りとなっているので、結構よく曲がって使いやすかったりします。これも同様に止めあたりですね。止まってしっかり合わせる。でちょっとこれ落とし切るまでに魚がかかったんで、左手で糸を持ったりしていました。サイズもなかなかいい魚が釣れていました。こちらは完全によそ見をしながら釣りをして、糸を思いっきり垂らし込んでいます。それでもですね、こんな感じでスーッと沈んでったものがピタッと止まったと同時に、もうこの中へ食ってますね。でここで合わせを入れてます。ゆっくりゆっくり沈んでいって、止まったので左手で引きつつ合わせていっています。本当右手だけで合わせる方が結構かっこいいんですが、僕の場合は本当に左手で糸を持ったりしているケースが多かったりします。内側は本当に釣りやすいんで、内側でかけた方が私的には結構好きだったりもします。これがこの日の最後の方ですね。結構いいサイズのクロダイ、54センチのクロダイが釣れた時の映像です。まあ、年なしとかになってくると本当にあれ食ったかなっていうのぐらい当たりがかなり小さかったりして、まあ、餌を今回、まあ、夏の場合ですと意外を使っているので、意外って止
止まった状態で噛み砕いて、特に星の石とか大きいサイズの魚ってあんまり食った後思いっきり移動しなかったりするんで、そこでしっかりと合わせるといいように思います。でですね、で今年の夏にリンウサイの M300 がメルカリで売られていて、 Amazon とかだと本当に全然売ってないんで、出た瞬間にいいなと思って買いました。ちょっと強い竿がこうあんまり持っていなかったので、これ買って試してみたいなと思って釣っておりました。 S の280とは結構違って反発力がかなり強かったので、まあ、簡単に魚を浮かせられることができたので、今度は海上釣り堀などでも使ってみようと思います。この日の兆候ですが、結構雨が降っていてですね、濁りも入ってきてました。ただそんなに魚の活性は高くはなかったんですが、後半の方になってくると魚が浮いていて、で人もちょうど少なかったので結構いい感じに当たりが連発しました。これも同様に止め当たりですね、入ってて止まって聞いて合わせるっていうようなことをやります。でここのライン、まあ、ケースの継ぎ目とか結構魚がいっぱい溜まっているんで、ここに落とし込んでいっています。送り込んだところで止まったので合わせる感じですね。やっぱ朝棚で食ってくる魚って結構引きも強かったりするし、サイズも大きかったりするんで、まあ、やっぱり釣れてる時間帯はそこを狙ってみるのがいいように思います。この日はですね、大きい貝の1枚掛けがよく当たりがありました。ただ8月の中旬に差し掛かっていたので、餌があんまり取れないような感じになっていて、まあ、タムさんたちにもらった餌を使って釣りをしていました。この日の最後のあたりがこちらですね。こう落とし込んでいて止まったので、勢いよく合わせていっています。やっぱりしっかり合わせを入れるとスタッっていう感じがして、なんか本当に嬉しくなります。冬だったりすると当たりがかなり少ないので、カニとか使って川で釣りをしていると、なかなかこうダイナミックに合わせちゃってすっぽ抜けたりすると悲しいので、夏のうちにこういう釣りができてよかったように思います。今回のこちらの動画が皆様の参考になりますと幸いです。